はい、新年から丸1ヶ月が経ちました。ご無沙汰しております、チワワ監督と申します。あれ、謝罪するのはあれ嫌いですね。あの前回の RE オフ会のツーリングか、阿蘇行った時ですね、阿蘇行った時以来の謝罪ですね。今まではちょっとその間はですね、一応まあいろいろあって、まあ仕事とかですね、あって仕事とかやってのなんちゅうかななんちゅうかな、まあ忙しかったです。要は忙しかったです。で忙しくてやっとちょっと空きができましたんで、まあそろそろ謝罪しようかなと思って今撮ってますです。とりあえず行こうかとりあえず行こう。月が悪いめっちゃ月が悪い。どうした、今日はちょっとひどいぞ。よし行こう。はい、はい、本日のスタートは、まあ、大乳島というとこ、まあ、フェリー乗り場なんで、まあ、目の前に島があったと思うんですけど、まあ、そっからのスタートでございます。まあ、大乳島といえば最近話題なのが、なんか AKB の公式ですかね、公式の方になんか踊ってみたじゃないですけど、どうぞどうぞ。なんだ、公式じゃ踊ってみたみたいなのがね上がってて、ファッとどうしたこっちゃみたいな感じでございます。まあ、そっからとりあえずですね、あとは、まあ、今から行こうとするとこがですね、あの、プリンです。プリンです。なぜプリンかというとですね、一応ちょっとあの、ツイッターの方でですね、ちょっとプリン好きな方がいまして、あの、ちょっとは、ね、あの、やりとりしてたんですけど、おじいちゃんのプリンっていうのがあるんですよそれをちょっと買おうかなと思ってます。なんだあの前回もちょっとね、あの生放送しててやってたんですけど、見事あの何その日だけちょっと取れなかったという、あの切らしてたっていうねプリンを切らしてあったっていうことだったんで、今日こそあるやろうと思ってちょっとそこに行ってみたいなと思います。で、ちょっとオーディオつけよう。はい、BGM がねいつもボカロとか流してるんですけど、今日は違いますね。今日は違います。なぜなら明日がライブからです。ライブなんです、明日。あのボーカルとして今日やるのでですね、大変だ。それのね曲です。やる曲です。
大変だ、ほんと鬼畜だよ。それなのに謝罪するというね謝罪します、謝罪しております。ちょっと疲れたのね、で、あと一つですね、今回から変更点があります。変更点ですね。何が変更されたとこかというと、ちょっと待ってねこれです。じゃあ行きましょうか。ドン。はい。前回の動画の要望がね、あのシフトとかの方を見たいということなので、あのカメラ2つつけました。映ってるかな？わかるかな？ちなみにちょっと試運転もなしに、試運転っていうかね、なしで今日録画してるんで、今どんな感じに映ってるのかさっぱりわかりません。まあね、多分映ってるから大丈夫だと思います。イエーイ、映っちゃうかな。まあ映っちゃうでしょう。ということで、今回から以降は2画面で放送する、放送っていうか動画作るようにしますんで、よろしくお願いします。で、そうだな、動画のコメントですね、まあ以前まであと読んでたんですけど、ちょっとですね、似たような内容とかがちょっとありましたんで、今回ちょっと多かったかな、多かったので、まあそのなんだまあ疑問形になったやつかをの返答でもしていこうかなと思います。で、一つがですね、まずサーキットに行かれるんですかっていう風なコメントをいただいてました。で、こちらの方はですね、全く行ったことない、行ったことすらもないです。サーキット場とかやったこともない。要はね、そんなんで車壊れたら嫌なんですよ。でね、飛び石とかが相当気になる自分なんで、あんまりしたくない。まあ見る方は好きなんですけど、自分から やろうとは思いませんね。全然やろうと思わない。見に行く分だったら全然問題ない。それだけは言っておきましょう。で、2つ目のコメントが、主はチャラ男とかいうコメントもらいました。決して、チャラ男じゃないかな。チャラ男じゃないかな。ちょっとね、見た瞬間、ちょっと笑ってしまったんですけど、それの反面、ちょっと泣けたとこがあります。ちょっと泣けました。すんごく泣けました。決して主はチャラ男じゃないんで、そこだけ誤解しないようにお願いしときます。で、3つ目のコメントさん、何だったかな。あれを聞きたかったんです。3つ目のコメントがですね、そのやはり自分と同じで、
もう何ですか、見に行って即決するっていうコメントですね。 なんかノリで、あ、そう、ノリで購入したっていうやつですね。やっぱエイトノリの人ってやっぱそういう風習があるんかなと思いながらで、以前もそれ確かそのコメントいただいてて、あれ、意外にあれ、ノリで買う人多いんかなと思いながら、自分だけじゃなかったですね自分だけじゃなかったですね。なんかちょっと安心はしましたけどやっぱそうなるかなと思いながら感じです。あー、忘れちゃった。もうすっかり忘れちゃった。やっぱ運転してると忘れるもんですね。で、一応こっちとかもね、集中して運転も集中してやらないといけないから困ったもんですわ。とりあえずあれ行ってみようか。これまあ行っていいのか悪いのか、まだ許可なしに言ってる、許可なしに言うんですけど、まあ一応大分県内で、大分県内の方でそのロータリーエンジンを積んだ車で、まあオフ会をするんですよね。でオフ会するんですけど、ちょっと人数欲しいなと、まだまだ人数欲しいなと思いまして、まあ募集の方をします。ちょっと勝手にですけどね、勝手に募集します。まあ詳しくはあのミンカラの方で検索でお願いしますこれで結構来てくれたら嬉しいな嬉しいな。まあ大分県内の人でね、これ乗っちゃう人おるかね、わかんないですけど、一応募集しておりますんで。で前回もその集まりがその回だったんですよ。だからね、まだ増やしたいな。まあ主催者さんは喜ぶとは思いますけどちょっと気になっても、気になったらあるし、まあ、民からの方で調べていただければなと思います。で、言ってる間に一つ質問を思い出しました。あの時ですね、そのオフ会のつかオフ会ツーリングの時、 FC がいなかったんですよ。FC いないんですけど、あの時はいないんですけど、一応オフ会のね方にはいますんで。ただなかなかね、会わないっていうのも仕事がねあるっていうか方なんで、なかなか出ることはないんですけど、一応 FC いますからね。揃ったら嬉しいんですけどね。だいたいそのやる時がその本当プチオフ会の時ぐらいにたまに会うぐらいですよね。あと忘年会の時もね、一緒に行きました。あの時は出ましたね。忘年会もしました。楽しい忘年会でしたね、あの時は見てくれた
オフ会のメンバーのを見てくれてるかもしれませんが、楽しかったね、あれは。あの時はすごく集まりましたね。もうお店の駐車場パンパンになりましたね。パンパンになりましたね。それほどのね、車の台数が多いという感じでございます。であとね、まあ、ちょっと質問じゃないんですけど、あ、質問、あ、一個質問してみましょう。まあ、さっきエンジンつけた時でセル回すじゃないですか。最近自分のなかなかかかりが悪いんですよ。で、一個お尋ねします。一応エイトノリさんの方で、前期の方で、前期のセルモーター積んでる方に聞きます。このままかかりがだんだん悪くなるのでしょうか。それが聞きたい。もうあっこまでいったら重症なのか、それも聞きたい。どうなんでしょう。コメントお待ちしております。コメントお待ちしております。で、もう一つ聞きたかった、言いたかったのはあれです。今度自分がこの前のエアロ買うことが決定しました。ちょっとブレた。なので、今度ね、多分車載するときは前だけが変わってると思います。前だけですね。あ、ちょっとあとはつけてみないとわからないので、まああとは保留ですけど、保留にしときますが、まあ、気に食わなかったら多分また付け足すと思います。まあちょっとしばらくかかるでしょうね。とりあえず前を変えたかったんですよ。なんかついにね、欲が出まして、それ見た瞬間ちょっと一発で打ち抜かれましたね。一発で打ち抜かれましたんで、ちょっとそれをね買いました今回は。さて、どうなるかな、わからないよ、どうなるか、いつ来るかもわからないよ。まあね、2月過ぎたら来るとは思うんですけどね。まあ今後進化するチワワ監督のエイトにご期待ください。でね、あとはこのね、その空いた時間、空いたっつか動画撮ってる、撮らなかった時期に変更点ちょろちょろあるんですよね。ちょろちょろあるんですけど、本当大したことないですよ。もうすぐ終わるような感じですけどね。まあ後でお見せいたしますけど、って言ってる間にね、ゴールへ着いてしまいました。ゴールへ着いてしまいました。いろいろ喋ることがあってね、はい、喋ってる間に着くという。はい、到着です。とりあえずちょっと止めます。はい、ち、はい、買ってまいりました。では買ってみましょうかね。今回買ったのは木村の菓子というところですかね。そこから買いました。ここしかそのおじいちゃんのプリンがないんですよ。開かない。
嘘ですけど、はい、これです。おじいちゃんのプリン、すごくちっちゃいです。どれくらいちっちゃいかというと、缶コーヒー並べてみましょう。缶コーヒーの半分ぐらいの小ささでございます。のっぴり一緒ぐらい、これぐらいの容量です。150円です。さて、あとはお味ですよね、気になる。では食べてみたいと思います。ちょっと固めにですね、これは。あー、美味しそう。ザクって感じがね、一応硬いんですけど、うん、あ、美味しい美味しい、あ、美味しいわ。甘さはだいぶちょっと控えめですね、このタイプ。 おじいちゃん向けのこれなのかなどうかわかんないですけど、甘さはだいぶないですね。もう一個、うん、甘さやっぱないな。ただやっぱあれですね、普通にねコンビニに売ってるあれとはやっぱわけが違いますわ。それよりは全然本当に美味しい、うん、甘さが好き、あの控えめな人は好きじゃないですかね。自分ちょっと甘党が好きなんであれですけどまあ批判はしないです、美味しいので。全部食います。はい、今ですね、カラメルのとこまで食べましたよ。カラメルはですね、うん、あ、苦味がないですね。苦味がないこのカラメル、全然ない。こっちは甘い方かな。甘いですね、完全に。あ、こっちは好きだな。カラメル好きだな。あっち、ちょっと風ついな、今。風が強いな。ちょっと量が少ないのが残念ですけど。これうまいね。カラメルは好きだ。ちょっと全部食べます。はい、完食でーす。美味しかった。美味しかったよ。150円ですよ。甘みが、甘いね、抑えてるプリンなので、それが好きな方は意外とこれいけるかもしれません。イエーイ。では次はどこ、あ、車ですね。車の方どこちょっといじってるか見せましょう。あ、撮りましょう。はい、今回のトップがサムネにしましょう。この画像どうや、これが変わるとなるとどうなるんでしょうね。本当に前だけが変わる感じになるんで、どうなるかな、わからないな。色落ちしそうやけど、まあいいでしょうかっこよくなる分やったらいいでしょうと思いながら。で、変えたのがですね、もう本当地味ですよ。地味ですけど、はい、中です。見えるかな、見える、はい、 LED です。バックのランプの LED です。もらいましたおかげで後ろが真っ白に見えました。うん、真っ白です。で、あと何書いたっけ、あとつけたっつったらこれか。はい、今度はこれ、はい、レッドゾーンのステッカーですね。このレッドゾーンっていうのは一応 YouTube で活躍されているあのレッドさんっていう方の
主催するオフ会の名前ですね。一番まあステッカーもつけない主義なんですけど、まあいいかなと思ってつけちゃいました。あの YouTube でしか活躍されてないので、あの何ですか、ニコニコには映ってない状態になります。で、あともう一個が、もう一個ですね、はい、これです。どうでもいいでしょう、相当どうでもいいでしょうね、あ、この部分、赤い部分それだけつけた感じです。で、あと一応ここでこのアクセルペダルの方、前はなんかついてたんですけど、なんていうかな、ちょっとめんどくさくなったんで外したんですけど、意外にあれなんですね、これ奥張ってるんですよね。だいぶ奥張ってるので、何センチあるの？一節。指のこの線、見える？見えるかな？これぐらいまで奥張ってるっていう、この部分だけ。だから相当踏みづらくなりましたね。短足の自分にしてはかなり厳しいかなと思います。これつけてた方がいいな。だからちょっと後考えます。ここはここが考えます。で、あとはですね、一応今まだつけてないんですけど、フットランプもつけようかなと思います。一応ね、もう中の色とかライトの色とかほぼ赤なので、もうフットの色も赤にしちゃうかなと思います。ここと助手席側ですね、やっちゃおう。何分かかるかな。何分かかるかな。ゆっくりするので結構時間かかると思うんで。あれなんですけどね、はい、それだけです。はい、それだけです。あれから変わった点はそれだけです。だから多分次回の動画はまあまあだいぶ見た目も変わってるんじゃないかな、そんな感じがします。ゆきじさんが相当消えそうですけど消えそうですけど、まあ次の動画頑張ってやってみたいと思います。では、チワワ監督でした。こんなしょうもない動画でしたけども、まあいつかあげましょう。よろしくお願いします。バイバイ。